さあスパイダーマンで戦隊行く。さらにワンボックスワンパン倒していく。ダメージも取れている。しかもバレていない。ピーターパンさんにも気づかれていない。なんだな。これが一番強いのか。ここはまた上に上がってファイリーさん、うまい。屋根入れ。ここはピースコントロール持ってきている。ここは拠点と明治さんの拠点が作られていましたね。さあこれが最終決戦の場所。ここからチェックポイントが倒していく。ワンパン馬茶さん落として、さあもう一人当てている。ここは逃げて揺さぶってヘッション。ワンパン、あ、いいですね。資材は500ある。あと2階のアンチード、反対側ゼニガメさんもいるけど、ここは素早くうまいこと、これ新しいあれですね、スパイダーマン拾ってますね。反対側パッピさん、パッピさんも確か4連続決勝に行けてる安定力のある方ですね。しっかりと順位ポイントを伸ばしている。さあ小枝さんはうまい。6番選手、ここでオートが火を吹いて、あとは SMG で倒しきる。資材を拾いたかったが、重いのか増えてはいない。物資は増えてはいませんね。ただ撃破がでかい。決勝撃破1撃破2ポイントなんで大きいですね。ただ勝つだけではなくて撃破もできるだけ取っていきたい。さあここはあと8名、ここからは順位ポイントも美味しいんで、しっかりと最後ビクロイまで狙えれば。さあパッピーさんも見えるが、ここは小枝さんの視点では見えないか。ローグラウンドフリーですね、これは美味しい。資材はどうだ、最終アンチまで伸ばせる分の資材があるかどうか難しい。さあ屋根をかけたように見えたが落とせない、惜しい。ここは相手が逃げ切って、段差は小枝さんいい段差やけど、まだリフレッシュしたいですね。あと140の資材しかない。さあここ横歩いてきた人をうまいこと倒したかったけど映らなかったか。まあほとんどのチームが自利品やと思うけどな。さあスパイダーマンで先端行く。さらにワンボックスワンパン倒していく。さあクアンさんをここで倒して、さあそしてさらにオートショットガン、継戦能力が強い。しっかりと2枚目も落としていく。ハイグラからのプレッシャーは鉄壁で一旦止めて、さあ残りは 1v1v1、 残り3名。ハイグラウンドはアルバージやスウェディさん、ロシアの方、そしてもう一人ちょっと ID がわからない。さあ小枝さんうまいこと、ルナさん、ルナさん、小枝さん、スウェディさん、ここは SMG で落とし込みはルナさん、しっかりと反応してデカポ飲むのやめますね。資材残り120、なんとか生き延びれそうだが、一番苦しいのはルナさんですね。場所もいい、ここでレンガも蓄えれるのいいですね。さらに木も蓄えれそうだか、どっかのタイミングで、お、ルナさんがアンチ街に行ったか。ハイグラとローグラウンドが入れ替わってるように見えたが、小枝さんを落ち着いて、まだ資材は8枚ある。ルナさんとスイジーさんが戦ってるうちに小枝さんがうまいこと狙っていきたいね。さあここは一旦アンチ街勝負。スイジーさんはストームで落ちましたね。ストームで移動をしっかりルナさんが立てていたか。さあここは M 勝負、ちょっとこの距離オートは苦しいか。いやー、できった、出切った球が、ルナさんが逆に球が出なかったか、落とされたか。いやースポーツカーに引かれている。いやすごすぎる。なんかぐちゃぐちゃすぎるな。ナイトルさんに関してはかわいそすぎる。サメのように食らいつかれている。車がまだ乗ってますね。しかも車乗り続けてるな、下の人えぐいな。誰やこれ、ちょ見たいな。さあなんかなあさん。サージは以下だがずっと車に乗っている。意外と安全なのか。さあそして車をうまいこと使いながら、さすがにバレた。まだ行くのか、まだ行くのか。さあどこまで行くんだ。サージ食らうぞ。ハイコもする。助手席に座って、バレたら一瞬で溶かされるが意外とバレない。どうなるんだ。さあサージずーっとミリポで耐えてますね。バレない、バレないのか。まだバレていない。車が最強説ある。そしてまたアンチ移動が始まると車で移動しますね。意外とローグラウンド車が移動できている。ただこのスピードやったらワンボックス突っ込むことは突っ込めている。ダメージも取れている。しかもバレていない。ピーターパンさんにも気づかれていない。なんだな。これが一番強いのか。ニューメタか。ワイルドオークさんも生きているが、いやーこれは車庫入れ完璧。これは動けない、難しすぎる。さすがに逃げますね。そして後ろからうまいこと当てていって、サージはここで消えますね。ワンボックス、いやーこれは入り込めないか。ちょっと回復したい雰囲気もありますね。さあギリギリなところを、資材は保ててる。車移動のおかげで資材はうまいこと保ててる。かなりリフレッシュしたいですね。できれば下階を増やさないと苦しい。さあここで後ろから来る敵が、いやー狙ってくる。 SMG 苦しいが移動はできてる。さあどうだ、ワイルドオークさんローグラウンドにうまい。さあここでさらにもう1枚狙っていけるか。ルルさんロー HP、ここはただ SMG がない分ショットガンと MK で、 MK じゃない、
レンジャーで狙っていくしかないのが苦しいか。やっぱりワンボックス入り込むの難しいですね。逆にルリさんが倒していく。なんとかここで落としきって、さあ SMG、 いやーえぐい。ナイトルさんがまだ生きている。ナイトルさんの SMG がえぐすぎる。さあ現在ポイント1位はまだ生き残って、外からミクホさんの SMG、 ルリさんに対するヘイトが止まんないですね。さあナイトルさんはルリさんに対してまだヘイトを向けていくか。資材ありますね。かなりいい状態を保ったまま残りは10名。こっからはもう1ジョインにつき1ポイントずつ、なんなら2ポイント上がっていくんで、ナイトルさんは丁寧に上位の人たちになってた人がまだしっかりとポイント伸ばしてますね。さあここはスパイダーマンつけたかったがうまくはつかず、セカンドハイに上がるが下からのプレッシャー、そしてハイグラはいないのか。ハイグラいないと判断、これはいいですね。うまいこと入れ替わって、ただ資材は1枚。ナイトルさんはここで打ち止め、残りは5名。ナイトルさんは SMG でプレッシャーかけながら相手に建築を作らせるしかないですね。いやーこれは苦しい、これは苦しい。さあ後ろから狙ってくるのはミクホさん。ミクホさんがしっかり一撃を取って、残り 1v1、 ローグラ1のハイグラ太陽野さん1。さあここは上がって上壁、うまい、屋根入れた。ただカウンターを見ている太陽野さんはあとはゴリ押すだけ、資材はない。ここは SMG はちょっとしか当たっていない。さあギリギリ、いやーただハイグラウンドからのエイム力、ミクホさんが落としていく。スパイダーマンやっぱ事故があるからな、ここら辺は。さあ相手が側面寄ってくる、今度はワイルドオークさん。マーウィンさんの次はワイルドオークさんだが、ここはメンタル強く SMG で体ひっつけて、しっかりと相手の攻めを攻めで返していくスタイル。さあまたここは壁が取られているものの、さあそしてナイトルさんがここにいるが、こういうのには詰めないですね。やはり強引にワンボックスに入っていくだけを考えるわけではなくて、割れた瞬間をしっかりと逃さないか。いいですね、こういう有利なところとか行かざるを得ないところはもうメンタル強く勝負しに行くと。さあここでまた先端行ってミニポを飲んで、上から出るところを読まれたのか。いやまだ普通ですね、ハイグラからプレッシャーかけられて。さあここはもう逆に狙うか、狙って当てていく、うまい、強い。さあゴリ押しはやはりシンプルなムーブになるんで、それを逆手にとって冷静にエイム勝負に持ち込んでいきますね。ここはまた上に上がって YG さん、うまい、屋根入れ。ここはピースコントロール、 YG さんを逃がすことなく倒していく。ピースコントロールまでできるのか。で 1v1、 いやーうまいな太陽さん、マジうまい。あミクホさんもうまかったけど、ここは120カット、カウンターで落ち着いてエイム勝負狙っていく。ただここは太陽さんも資材がなくて、ミクホさんの粘りのハイグラエイム力。いやレンジさんここやな、いやー頑張ってる頑張ってる遡ってきている。ただこれはいやー苦しい、もちろんサージは以下なんで。さあスプレーは間に合った、スプレーは間に合って移動しながらなんとか耐えてはいるが、焚き火は見つけましたね、焚き火は見つけた。でも苦しいね正直めちゃめちゃ苦しい。おお持ってきている、ここは拠点と明治さんの拠点が作られてましたね。さあこれが最終決戦の場所。あここで打ち止めやな、目できっと負けないんで、しゃあないね。7ポイントは取れるみたいですね、7ポイント、しゃあない。やっぱソロは特に苦しいな。ナイトルさんはここからさあ飛んでいく、ヘビショ使ってる人やっぱ少ないね、どうしてもやっぱ運要素があるっていうのもあるやろうし、シンプルに使うと危ないっていうのが多いやろね。ナイトルさんは多分リフレッシュなしで一桁順位までいけると思うんで、それを狙っていきたいですね。さあ賞金圏内の選手はすでに2人ぐらいは落ちてるんで、ここは離していきたいところ。おお後ろ張って間に合った、後ろからのショットガン止めましたね。さあそしてリフレッシュ成功したところに対してリフレッシュを考える。ここは相手もかなり苦しそうなボックスだが、ナイトルさんあんまりやっぱり攻めませんね。ここは物資拾えればそれでいいと、スパイダーマンを補給して20発に戻していきましたね。資材も取れている、残り26名。さあトヨタさんがいい感じに上がってきてるね、糸切られると落下で落とされる可能性もあるんで、そこちょっと気をつけたいが。さあ地面につけて、まずはワンジャンプ、ああ下りませんね、この高さを維持すると。さあザゴーさん屋根中ハイド、ザゴーさんも賞金圏内の方ですね。 SMG 一丁でも勝てるのか。さあここで上をケアしながらスパイダーマンで、いややっぱスパイダーマン強いな、これ見てると明らかに強いね。さあそしてハイグラウンド、ちょっと距離が離れてるところを見て崩しにかかるか。ハイグラは2枚しかついていない、バレていない、
このクワの音は絶対聞こえない。ザゴさんもいる。三つどもえですね、このハイグラウンドは。そしてここは階段入れ込んでハイグラ取っていく。安定している、ナイトルさん安定している。そして財産に対して SMG 腰打ち。弾こそ少ないが2丁持ってるんで、まあ2マガジン分ぐらいの物資はありますね。さあ SMG 勝負、 M 勝負は勝っている。相手は割れて、さらにもう一人、いやーザゴーさんまで飛んでくる。ハイグラ勝負が熾烈すぎる。ここは譲りますね一旦。さあ残りの資材もキーしかないんで、ちょっと維持が怖いか。さあもう一度勝負するんだったら、さあなんか急にスキンが変身したけど、リプレイあるあるですねさあ覚醒時か。ピンクの悪魔に変貌して、ナイトルさんはどこまで伸ばせるか。残り11名、まあこの時点でだいぶ順位ポイントは増やせてるけど、さあワンボックス入っている。ローグラウンドの選手が入ってきているが、ここは鉄壁で一旦止めますね。さあここから順位ポイントが倒していく。ワンパンウマチャさん落として、さあもう一人当てている。ここは逃げて揺さぶってヘッション、ワンパン逃げ控え倒していく。資材も取れている。ハイグラウンドが降りてきてるように見えるが、さあちょっとまた難しい。ワンボックス逆にエイムで勝負していく。ハイグラいる。ここの事故は落とせるか。 SMG 落としきる。リュウちゃんさんも落としきって、いやー苦しい。このローグラウンド行く場所が見当たらないが、後ろからここはゼロくんさんが見ていたか、しっかりと把握して、残りは 1v1v1。 ゼロくんさんは回復がないんで、この体力で行くしかないですね。いやーでもナイトルさんはかなりポイント伸ばしましたね。あとはこの3人誰が残ってるか。もしザゴさんが残ってるんだったら、いやー2人とも上位の人、スイジーさんとザゴさんはポイントかなり高い選手ですね。さあスイジーさん、どうやろうな。ザゴーさんがどのタイミングで行くかやな。明らかに一番、うわこれは糸は切られているが落下ダメージはない。さあ資材がないのか。さあどうだ。スイジーさんがハイグラウンド、ザゴーさんがローグラウンドに入れ替わって、残り資材ゼロ。チャグスプ1個使って体力はまああるが、ここはワンパン、ゼロくんさんのオートが光る。さあここでなんとか耐えているが、いやさすがに圧倒的に有利か。スイジーさんがハイグラウンド SMG で、体力はないが丁寧にゼロくんさん SMG、 うまいオート、勝っていく。オートショットガンの継戦能力、ゼロくんさんのクラッチ撃、頑張ってくれ。もうスキンまでそういうスキンになってるし。さあ第2ラウンド、いやーでもな、生き残れるビジョンは見えないけどね。ワンチャンこれ普通に勝負できるくない。回復しよう。こう外回りで多分スプレーこんだけ持ってたら間に合いはするからな。どうなんやろ。アンチあと一歩、あと一歩だが、ここでスプレーが切れる。さあなんとか、目の前には焚き火、ただ今回は焚き火ムーブではない。さあ食べ物を拾って終盤なんとか生きてはいるが、いやー車がある、どうするんだ。あついに武器拾った。ただこの車は引っかかって戻りきれるか。いや間に合わないこれは。いや惜しい惜しいな。ワンチャンありそうな、なんかちょっと可能性を感じそうなムーブやけど、さすがにちょっと間に合わないか。ナイトルさんは本当に順位を徹底的に取るムーブですね。リフレッシュは考えない。資材を徹底的に保持しながら移動しますね。丁寧な。大魚のさんも倒している。さあキングさんは1個前のマス、 SMG の弾を取って、さあそしてキングさんが出てくるところを、ここは戻りアンチ、いいですね戻りアンチ。さあ金のオートショットガン、今回の大会はオートショットガンが輝いてるからな。オートショットガンは勝利の秘訣か。残りのスパイダーマンは10発ありますね。さあゆきちゃさんが下に行くが、ここはハイグラウンド、うまちゃさんが取ってますね。さあここを一つ組んで、まずはセカンドハイに戻っていきますね。さあいやパンダさんがハイグラ取ったか。さあここはいやただ落とされて、ナイトルさんが取っていく。さあさっきのマッチも見たいのムーブ、やはり立ち回りが決まってますね。終盤の立ち回りまで徹底的に、ここぐらいのアンチからハイグラを見てハイグラを取りに行く、資材温存ムーブができてるからこその立ち回りですね。 SMG でプレッシャーかけてセカンドハイを下げていくっていうのが、まあ基本的なハイグラの立ち回りやけど、ナイトルさんはあんまり。さあ登ってくる、ザイジさんが一飛び、ただここはナイトルさんが落として、いやーまずい。いやオートの継戦能力なら SMG よりも強い。ここはやはりオートのワンボックス、しっかりと、もちろんエイム力あってこそやけど、いいですね、しっかり粘り切って、ここでまたハイグレージ。資材はあまり変わってないんで、いやー高いね、めちゃめちゃ高い。さあ落とされてしまうが、ここは落下ダメージ食らうこともなく、かなりハイグラウンドを常に維持した状態で、3マスを超えて5マスぐらい、落下ダメージ食らう可能性がある高さぐらいまで高くしてからハイグレージしてますね。まあこれがやっぱり最近のスパイダーマンに対する対策みたいですね。
さあ、ただやはり登ってくる人もいる可能性はあるんで、できるだけプレッシャーかけて、まあ弾あるからな、400になってるからね。でもあとプレッシャーかけて狙って、ルナさんは資材がなさそうだ。さあ残り5名ですね。これはもうナイトルさんがあとは削り切って1位か2位かどっちかになる。さあリュウちゃんさんも生きているが、リュウちゃんさん倒していく。さあ 1v1v1、 ここの状況はやはり 1v1 してるところで、さあ死ぬため、ボートでしっかりとレティクルヒロインで外さないですね。しっかり当てて 1v1、 リュウちゃんさんがローグラウンド、ここは SMG で、いやー資材がないけど体力で勝ってるからな。丁寧に先手打ちたいですね。うまい、相手も編集で崩してくる。さあエンドゾーンのクリエイティブのような勝負だが、ここは相手も落とし込みだが、ナエトルさんはオートショットが外さない。最終マッチも勝っていって、これは文句なし。アジア1位は CR のナエトルさんが取っていく。まずアジア1位は、ナエトルさんということで、おめでとうございます。そして2位はザゴーさん、3位は太陽のさん、太陽のさんが上がってくる。